KBC ラジオ杯優勝を飾りましたのは武田和也選手です。優勝おめでとうございます。ありがとうございます、初優勝です。はい、なんか水面でなんかこうジーンと来てるのが伝わってきました。いやもう必死でしたね。必死だった。はい、そんな、はい、余裕なかったです。あの余裕がないというと船橋はね、優勝戦入ると必ずしも、そうですね、結構厳しかったですけど、はい、気合だけは入れていきました。はい、あの出走直前に水面際ずっと見てましたけども、いろんなことを考えましたか、それとももうスタートだけ集中していこうと思ってました。07のトップタイのスタート、はい、もうバッチリです。全速、全速です。そうですか、はい、はい、スタートして、そして1枠にかけて、あの他の手の動き、自分の動きどうでした、比べてみて。いやー、やっぱりちょっと追いつかれ気味だったんですけども、うん、はい、もう思い切っていこうと思って、はい、はい、自身15回目の優勝戦進出で初優勝を飾りました。はい、まあ、あのたくさん、ね、努力してきたと思いますけども、改めてこの優勝で一つ弾みをつけてほしいと思います。はい、そして、14日から19日までは、四国地区選手権参戦です。はい、はい、まあ、そうですね、はい、この勢いのままいければいいなと思います。そして、丸亀だけじゃなくて、この芦屋を第二のふるさとに、はい、もう忘れないと思います。そうですね、してもらいたいと思います。はい、あのたくさんの皆様が注目した5日間です。ファンの皆様に一言お願いします。はい、やっと初優勝できました。これからも名前を覚えていただけるように一生懸命頑張っていくので、応援よろしくお願いします。KBC ラジオ杯初優勝、武田和也選手でした。おめでとうございました。はい、ありがとうございます。